い、皆さんどうもお疲れ様です。今日は前浜大橋の真下に来てますね。2月の24日9時42分になります。はい、アングラさんはね、ちょっとね、上流側に3名ぐらいいらっしゃったんですけど、今2名の方がね、帰られた感じですかね。はい、先が結構グーンと効いていていい感じなんですけど、今日はね、昨日あのライブ放送で活躍した友達から借りたですね、アブのプロトタイプ、シーバスの XSBS872 の L、これですね、ライトタイプのロッドをね、ちょっとそのままね、お借りしたので、ちょっとね、使ってみようかなと思います。で、リールが、これもアブのレボ MGX2500SH ってやつですね。はい、どっちもこうカーボン調の感じでね、バランスがいい感じでかっこいいですね。でとっても軽いんですよ。でちょっとガイドがね、小さめでマイクロガイド使ってるから、振り抜けた後のこの戻りも結構いい感じですね。でマットではないんですけど、このカーボンのなんか巻きっぱなしみたいな感じの仕上げ、あんまり飾りの感じじゃなくてシンプルでいい感じですね。はい、8.7フィートの、ね、長さです。水を見ていきます。9.3 度ぐらいです。 9.3、 はい。でちょっとワームを使って、その岩場の、あ、岩場じゃないです、橋桁の周りをちょっとね狙って、クロダイさんとかいないかなっていう気持ちで来てみましたけども、どうかなってところです。昨日ねちょっと3時間ぐらいライブさせてもらって、いろんな方に、たくさんの方に見に来てもらってくださって、またありがとうございます。でね、2時間35分ぐらいの時にやっと1匹釣れたんですよ、ライブ放送で。旧江戸川では初めて。いやー本当にね、60センチぐらいのシーバスでしたけど、よかったです。ちょっとね、どうしても急遽友達がね、ライブ放送中に僕のライブを見てくれて、なんとね、このロッドともう一個ご自身がやるロッド持ってきてくれたんですよ。それでね、急遽本当は釣り竿持ってってなかったんですけど、で結構入りそうだったから、うわーやれんじゃんと思って、本当はね、結構皆さんに釣れますかって、釣れてますかって聞いて回ってたんですよ、前半は。でこっちまで来た時に、うわーやるとこあんな、しかもバチが抜けてたんですよ、すごいいい感じに、うわーと思ってたら、それを見てくれた友達がね、自転車で急いで来てくれて、なんとかね一緒にやって1匹釣ることができました。本当にね、お友達も M さんありがとうございます。はい、ではやっていこうかなと思います。ぜひね、ちょっと釣れた瞬間だけでも見ていただけると嬉しいですね。昨日の、ライブ放送、はい、よろしくお願いします。最初は、バクリーヘッドに台湾の3トラップ、これできます。釣り岸さんオリジナルカラーですね。はい、やべえ、すげえ値上がりそうな感じがする。後ろ OK、 その橋桁の周りをちょっとね、おーびっくりした、朝目で見てわかるこの朝さ、当たり前でしたけど、焦るぐらい浅い。どうだろうな、あそこの裏の寄れ狙ってダメだったら、すぐ左側のところが空いたんで行ってみようかなと思います。そこにね、橋桁からのこう流れがこう入るんですよね。そこについてればラッキーっていうところですけど、復興でもいいから、もうクロダイでも復興でも何でも食ってください、お願いします。8.7 フィートっていう微妙な長さですけど、なんかこう振り抜いた時の感じが非常にね使いやすいんですよね。曲がりも綺麗だしね、本当にオールラウンダー、あ、オールラウンダー、お、ライト系のオールラウンダーって感じなんですけど、はい、結構でもあれだな、レギュラーファストって感じですね。ファスト、はい、痛い、バチ抜けみたいな、ちょっと先っぽでかけていくタイプの
先っぽが柔らかくて入るタイプの感じよりももうちょっとレギュラーよりレギュラーファスト。昨日僕あの動画自分で見直したんですけど、あれでしたね、結構曲がってました、ギューンってベリーから。もうちょっとレギュラーファスト寄りなのかなと思ったんですけど、意外とレギュラー寄りでしたね。かけてみてびっくりした。はい、ちょっとあの左側の方に行ってみたいと思います。移動します、すぐちょっとだけ。この間現場でオヌマンさんとお会いした時にオヌマンさんのライフジャケット持たせてもらったんですよ。めちゃめちゃ重たかったですよ。20キロだから30キロぐらいあるらしいんですよ。うわこれでずっとやってきたんですかっていうぐらいね、僕ずっとこれでやってるんですよとかっつって、めちゃくちゃ重たかった。やばいっすよあれは、本当に殺人級の重さですね。よくあのね、なんとか肩、四十肩とか五十肩とかあるじゃないですか、ああいうのになんないのかなと、まあ、もしくはなってるけどそういうのを感じさせないで頑張ってるのかちょっとね分かりかねますが、めちゃめちゃ重たかったです。僕のこのリュックも持ってもらいましたけど、だってライフジャケット片側の方のボックス入れるところに3つ入ってましたからね。そういう風に作ってもらったらしいですけど、台湾のやつ。はい、ちょっとここでやってきます。多分届かないけどね、あそこまでは大丈夫かな。人が通ったら一応投げましょう。通過したら OK。 うわーピンで入った、ギリギリ、本当に5センチ以内。あー、このバクリヘッドでもう擦っちゃうかね、ボトム擦りますね。昨日はクロダイとシーバースと両方釣れてるところをね見かけましたね。あ、クロダイはすごいですよね。まあまあクロダイも同じようにバチネコ食ってるんでしょうけど、いやすごいよな。クロダイは結構生命力が強いというか、水温の適応する範囲が結構広いのかもしれないですね。まあ、あとはその産卵に行くタイミングとかがまた違うから、シーバスとはちょっとね、釣れなくなる時期が違うのかもしれないですけど、はい、ということで濁り方とかはねこんな感じです。ちょっとお見せするの忘れてました、薄くちょっとだけ濁ってるぐらいです。はい、激濁りではないですね。本当に2週間前とかの毒リアよりかは全然 20-30% 濁ってます。はい、でも超濁りではないです、いい感じですね。はい、ということで今日は舞浜大橋付近からお送りしました。水温は 9.3 度という感じです。ではまた明日よろしくお願いします。今日の夜もちょっと調査行こうと思っております。失礼します。工事がすごいですね、あの角のところあたりちょっと大きい、はい、下掘ってくれてます。失礼します。